毎日のようにデブと言われて辛い、痩せて見返したいですっていう女の子の担当トレーナーになったことがあるんだけどさ、そんでこういった動機でトレーニングを始める子って結構多いんだけど、そもそも恋人の体型を上から目線でとやかく言う男なんて掃除でクソだからさっさと別れた方がいいよってアドバイスをしてたんだよね。結果的にその子は過去最高の体型になって彼氏とも別れてより幸せになれたんだけど、実際彼氏じゃなくても、例えば学校の友達とか会社の上司や家族、友達にデブとかブスとか言ってくる人がいたら、さっさと距離を取った方がいい。それどんなに親しい仲だろうが、他人の見た目に対して口を出している理由なんて一個もないからね、なんてことを考えながら作ったサーモンとズッキーニのカルパッチョが激うまでした。みんなは恋人や家族、友達からひどい言葉言われたことってある？よかったらコメントで教えてね。